キャッチー生放送でお送りしています。それでは最初のコーナー行きましょう。最初のコーナーはそれいいなと思う情報をお届けする水曜コーナー、それなはい、お願いいたします。お願いします。さあ、ということで今日はどういった情報があるんでしょうか。紹介してくれるのはこの方です。ヒデアイ、どうも、カツオレンジ中本です。お願いします。お願いします。高級のセコで、はい、ヒデアイですよ。はい、お願いします。よろしくお願いします。普段はいつも外にいるんですけど ね今日はもうスタジオということでテンション上がっております。よろしくお願いします。声が出てますね、やっぱね。普段がやっぱ外で声出してるから、スタジオではちょっとうるさいくらいかなと思います。もうすいません、もう皆さん、じゃあちょっと最初にですね、はいはい、あのメッセージが届いてるんですよ。ちょっとこれをご紹介させてください。はいはい、お願いします。うん、はい、ペンネームあきさんから届いております。はい、はい、台風が直撃して皆さん自宅にも、こもっているけど、何をして、時間を過ごしているんですかね。何をして時間を過ごしているんですかということで。なるほど、これ来てるんですよ。やっぱね、これもう台風でいろいろとこのね家でまあ悶々してるかなと思うんですけど、多いでしょうね。はい、そんなあきさんにですね、はい、楽しい、こちら用意しました。こちらです。はい、家族でワイワイ遊べるボードゲーム。おー、ボードゲームそうなんです。もうこれは家でもできますからね。はい、これをヤーグマイ企画として、家でできるんで、まあ、ヤーグマイ企画として、例えば停電とかなってもできますもんね。はい、あ、もう電気いらないです。電気いらないです。はい、お家で楽しめる楽しいグッズをご紹介します。はい、はいはい、じゃあまずはこちらですね。うん、はい、こちらお化けキャッチ おー、はい、こちらお化けキャッチなんですけどね。うんうん、あ、本当はキャッチなんですけど、キャッチって伸ばしましたね。もう番組もね、はい、そうだしね。じゃあこちら遊び方ちょっと説明しましょうね。はい、はい、こちら5つのコマをテーブルに置きます。はい、そして白いお化け、そして赤い椅子、はい、緑の瓶、青い本、灰色のネズミ。うん、さあ、そしてそこから、山札から写真カードを1枚めくって、はいはい、表にし写真に描かれている絵と色も形も同じコマを先に取ったらポイント。うん、なるほど。はい、そしてこの写真カードだと白いお化けを先に取るとポイントになります。今のカードだとね。はい、でただこのカードだと全く同じコマがない。うん、さあ、その場合はですね、色も形も絵にないものを取ります。うん、これどれか分かりますか。ね、この場合だったら、はい、ネズミ。ネズミ、ネズミ、ネズミ。ネズミを取る。お、お、松田さん、いや違います。違うんだ。違います。瓶だ。そうです。瓶です。瓶の緑がない。はい、もう色も形もないものが正解になるんですよね。この場合は瓶になるんですよね。難しい。はい、ということで、もうルール説明以上なんですけど、大丈夫でしょう。大丈夫そうですか。やろう、やろう。やっていきますか。やる気満々、やろう。オッケーです。じゃあもう僕がこれカードをめくってここに置きますんで、はい、皆さんこのカードに。対してカードがお題なんで、それにやってくださいね。中本さん審判。僕審判です。中本審判。審判です。今日審判でやっていきますんでね。はい、皆さんよろしくお願いします。よし、やろうやろう。 OK、 いきますよ。やろうぜ。じゃあ行きましょう。はいはい、ゲームスタート。はい、はい、まず 1番目こちら。はい、どれだ。あ、お、アンディさん正解。正解。なんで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 、え、だってアンディさんこれ正解。え、違う違う違う。え、だってだって椅子でしょ。え、色違う。あ、青だ。あ、これだ。あ、すいません、間違った。俺が間違ってしまった。あ、そうそうそう、本があるから。これ、あ、おった。え、違う、これアンディさんの。これアンディさんのです。これアンディさんの。あ、違う、もう一回ね。もう一回行きましょう。もう一回行きましょう。もう一回行きますよ。もう一回行きます。もう一回。これはなし。これはなし。この話の感動。はい、行きましょう。はい、こちら、はい、はい、お、え、うわ、お、これ、あ、松田さん正解。正解、正解、正解。うん、なんでかって言ったら、これネズミいるんですけど色違うじゃないですか。で、こ、椅子があるけど色違う。で、灰色、白とお化けだし。で、これ何もない。これ特殊カード、これ特殊カード。で、瓶、はい、だったら、これ強いです。これ瓶だったら正解、強いです。なんで？なんで？だから、こっちにないんで、こっちにないから特殊カード正解です。はい、松田さんこれ正解。これ正解。松田さんこれ正解。お、やったぜ。はい、先にポイント。もう先に2ポイント取ったら勝ちやかね、言うのをするんですけど。これ特殊？これ特殊っす。これ特殊。だって このさっきは絵にあったら、絵にあった時のこれなんで、これは本物なんですよ。だけどこれが特殊。だから、いきますよ。はい。皆さんいきますよ。はい。続いていきますよ。とゲットしたい。いきます。はい。続いてこちら。はい。お、瓶。え、違う。ネズミいるよ。あ、お、アンディさん正解。
アンディさん正解。なんでかと言いますと、はい、こちらの絵にも形もないからこれが正解なんですよ。特殊。特殊ですこれ。特殊って何？いやこれ特殊。特殊。特殊って何？いやだってこれ普通絵にあるものがあったら正解なんだけど、うん、だけどこれないじゃないですか。その場合難しいんで特殊なんですよ。特殊です。特殊です。OK OK 分かった。はい、どんどんいきますよ。これじゃあアンディさんの。これそうアンディさんのポイント。勝ち取ってください。ポイント取ってない。ポイント。まちょっとください。今やばいっすよ。なんで？ゼロポイントだからやばいっす。なんで僕自分ゼロポイントなんですか。なんで今ゼロポイント？いや取ってないからでしょ。取ってないからそれはポイントないに決まってるじゃないですか。行きますよ。頑張るぞ。はい、行きますよ。どんどんホームラン取って。はい。松田さん正解。なんで？いやなんでこれだから赤い椅子があるからこれそのままだから正解。これあれ特殊じゃないけど一応正解。ノーマルだけどポイント。ノーマルだけ正解。ノーマルだけどポイント。はい。ポイント。待ってちょっと待って。そしたら？はい。そしたらもう松田さん2ポイント。はい終了。なんで？いや2ポイント先に先制したらもうこれ勝ちなんで、この勝ちのゲームなんで絶対もう絶対そうっす。だからアンディさんと松田さん負けで松田さんが勝ち。なんでだ。なんでじゃない。こういうもんだから、こういうもんだからさ。はい、よろしくお願いします。負けた、はい、やったー。じゃあどんどん行きましょうか。はい、はい、続いてご紹介するのは、はい、あっちで行ってください。はい、こちらバンボレオです。バンボレオ。バンボレオです。何これ。はい、こちらもうルール簡単です。これもうジェンガみたいなもんですね。はいはいはい、今こちら下見てもらえますか。これコルクの丸でめちゃくちゃバランス悪いんですよ。大変な状況、はい。だからこれをいかに落とさずに、最後までいけるかっていう。難しい、はい、これいける？いやこれめちゃくちゃ楽しいんですよこれ。はい、もうこれ、落としたやつの、あの罰なんで。はいはいはい、私のやつが罰なんで、はい、でもうこれどんどんいきましょう。これアンディさんからいきましょうね。そうでしょ、この順番で、僕もこれやるんで。アンディさんからね。はい、アンディさんから。はい、どれ取りたいですか。で落とした人はこれ罰ゲームありますんでね。罰ゲームあるんで、ね、はい、罰ゲーム。罰ゲーム何ですか。はい、取りたいやつアンディさんとこ持ってきます。こうやって。ダメってダメって。だから円卓でダメ。マツダさん触ったらダメ。アンディさん、やばいっしょ。これ次松田さん、松田さん、これバランス考えて。今があった、こっちがこれ負けたいと罰ゲームですからね。ちっちゃい。 CM 前のあのキャッチ変顔でやってもらうから。はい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 。なんでここ取るかね。松田さん、ここまで行こうって言ったのに。はい、じゃあ松田さん罰ゲーム CM まで変顔でキャッチお願いします。変顔でキャッチです。はい、じゃあそれでは行きましょう。負けた人キャッチ。キャッチ生放送でお送りしています。これは何ですか。今は何でしょうか。いや、ちょっと待ってください。はい、はい、ということで台風で外で出られない、そんな日にぴったりな家族でワイワイ遊べるボードゲームを今ご紹介してます。はい、はい、これもボードゲームなんですよ。これも。はい、そうなんです。じゃあ続いて皆さんにご紹介したいのはこちらです。はい、リフトイットパーティーです。はい、じゃあちょっと簡単に僕が説明しましょうね。はい、今お題でこういうカードが出てます。はい、このカードの形にこのクレーンでこう取るじゃないですか。面白い。取るじゃないですか。頑張れ。いけた。すごいすごいし。でこれを、この形にするんですよ。このあのカード。長本のカード見えてますよ。カード見えてますか。カード見せよう。見せましょうね。はい、これをおこれこうやってこうやってするんですよ。そうこれを2人1組でやってもらいます。はいはいはい。で今日は僕がチーム決めました。はい、こちら MC 陣チーム。はいはいはい。でこちらマチョ谷さんと僕のマチョチーム。マチョチーム。持ってかれるんだ。チーム持ってかれるんだ。そうですマチョチームでこれやっていきましょう。じゃあまずはこちら行きましょうね。もう上から引きますよ。はい、これから行きましょう。お題なんだろう。これ見えますか。青と上にこれを置けば OK です。OK です。じゃあ2人でやるときは。あ、これ2人ですね。あ、そうこれね、合体させないといけないんですよ。合体。はい、これどうすればいいの。あ、そうか、このできます。そう、もうこうやってる時点で楽しいじゃないですか。
なるほどね、はい、もう距離が近くてね、はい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 、そうです、そうです、あ、いい、今いいですね、アンディさん、松田さん、ちゃんと前向いてください、今、どうですか、うん、いける、あ、いけます、はい、いい顔して、いい表情ですね、オッケーです、じゃあ行きましょう、はい、ゲーム、スタート、はい、じゃあ松田さん、まず青から、青からですね、青から、はいはいはい、青から、はいはいはい、かけて、で、立てるんだよな、はいはいはい、下に、下に、下に、立てて、オッケー、オッケー、オッケー、はい、で、これ、緑です、あ、いいですね、この、あ、いける、おいす、おいす、はいはいはい、これは難しい、あ、違う、アリさん、松田さん、アリさん、アリさん、違う違う違う、取ってる場所が違う、一回、一回落として、一回落として、一回落として、はい、あ、これ、持って、一回下ろしましょう、これ下ろしましょう、持ってるとこが悪いかも、そうそうそう、角角角、そのまま、これ上に立ってる、角角角、あ、オッケーオッケー、あ、よしよしよし、あ、いける、嘘嘘嘘、俺たちいけるよ、これ、オッケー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 、あー、で、待ちなさい、ほらほら、オッケーオッケー、ちょっと、オッケー、これいいじゃん、あ、いける、俺たちいける、よっしゃ、見て見て、これ、これは、ちょっと、いかん、どう、ちょっと特殊だけどいいだろ、ちょっと特殊だけどいいだろ、これどうすか、どうすか、いいっすよね、いいっすよね、俺たちやるよ、まだ、オッケー、やったー、オッケー、おい、熱い、はい、超難しかったですよ、よかった、いや、これは最高じゃないですか、もう台風の日に持ってこいじゃないですか、ずっと繋がってるんですよね、そう、ずっと繋がってるのもこれ魅力的なんですよ、本当にいいことです、もう無理、もうダメできない、もうこれアンディさんチームダメです、これダメ、はい、はい、ということで、終わりますね、はい、はい、今回ご紹介し、これ正解か、これ、はい、あ、これ一応大丈夫です、特殊なんで、一応これもなんで特殊ってないけど、はい、大丈夫、特殊じゃないのなんだっけ、上に乗ったら、乗ったり、これ特殊な、おこれ特殊な、さっきの僕のがあのノーバルなんで、ノーバルで大丈夫です、はい、ということで今回紹介したこちらのゲームはですね、はい、ボードゲームの販売、そして実際遊ぶこともできるお店、サイコロ堂さんにご協力いただきました、サイコロ堂さん、ありがとうございます、ありがとうございました、楽しい、はい、さあ皆さんも興味あれば台風が過ぎた後、ぜひ遊びに行ってください、ください。以上、家族でワイワイ遊べるボードゲームでした。ありがとうございます。ありがとう、楽しかった。ありがとうございます。